くりした私は起きて。福さんありがとう。なんかさ疲れとう時ってさ疲れを感じないよ。雪平さんありがとう。本当に疲れてる時って疲れを感じないんだけどさ、寝て起きたらもうなんかやばくてさ、もうやばかった、体が痛かった。鬼滅見たよね、桜坂さんの新曲、なんか自業自得だ。レイさん手中ねありがとう。眠い時は寝てもいいよ、とんでも配信しようって思ってちょっとだけします。明日もね朝早くてなのでちょっとだけだけどしますって感じです。 ID さん、あかんこさんありがとう。今日もいちごイケメンだ、あは死ぬんかな。のぶさんありがとう。マックさん食べてありがとう。こんばんは。みきみきさん結婚して契約違反なのでできないです。そう、なんか体調悪い人多くて3期大丈夫かなって感じ。自暴自棄、うん、あ、自暴自棄字は似とるけどね。なんかもうね体調悪い人が多くて3期生もね、なんか最近大変だよね。アイキャッチ映画鬼滅の、こんばんは。あじゃまこさんアイスありがとう。なんかもうお腹空いて、みきさんありがとう。今日はでもねお肉を焼きたくて、なんかお肉を焼かないといけないんですよ、賞味期限的な問題でも。だからこの配信が終わったらねお肉を焼こうって心に誓ってます。こんばんは。そう、みんなお疲れですよ。疲れてるよね、みんなそれぞれいろいろあるからね。今日も綺麗だね、ありがとう。え、そうだよ、もう来週積算委員会、なんかチェキの時に着る服がなくてなんか注文したんですよ、ネットで。でなんか今日注文したから届くか分かんない、不安でも、まあ、届くとは思うけど届かなかったらもう私は服がないのでレッスン着で写真撮ろうと思います。チェキ、そう、これからご飯食べる。お肉を焼く配信、ちょっと台所のお片付けから始まるから無理。体が資本、そうだよ、もうなんか、うん、でも絶対先輩方とか大変だよ。だって昨日コンサートしてたんだよね、かわい、なんか大変。切れてはないけど、お肉食べる、もう寝るだけ、おやすみ、寝よう。胃もたれちゃう、なんか最近胃もたれやばすぎチャンネルなんだよね、なんかすぐ胃もたれする違和感チャンネル。こんばんは、ゆゆさんありがとう。最速で解く。ちなみにどんなレッスン着なの？今日はナナさん、じゃーん、ナナさんって感じ。日によるけどって感じ。今日はナナさん。マーケチさんありがとう。焼肉チャンネル。愛媛行ってきた。お、どうでしたか？感想お聞かせ願いますよ。ひろさん、じゅんさんありがとう。可愛いちゃんね、ビジュいいね、ありがとう。しがきさんアイスありがとうね。こんなに寝起きなのにビジュいいねとか言ってくれる、その心の広さいいと思います。そう、ナナさんっていうのマジで違和感ない。なんか私の中ではナナちゃんすぎてなんか、うん、そう炎上しちゃうからナナさんって言いますこんばんは。え、今週末ね広島山口があるから、そこはそうなんで走行会みたいなあるし、髪の毛が明るかった。あちほさんの髪の毛が、髪の毛も可愛いよ、ありがとう。こんばんは。でも確かに茶色いもんね、髪の毛の色が今。こんばんは。やばい、寝起きチャンネルですよ、やっほー。なのでもうやばいですよ。スーさん食べてありがとう。食べこれ何を食べてほしいの？アイスか。今日アイス食べたよ、今日チョコミント食べました、ガリガリ君の。クマさんソフトクリームありがとう。アイスのあれなの今、ギフトなの？パセリさんが喜びそうだね。こんばんは。リネさん、そう、今日はねみやおさんだった、びっくりびっくり。宮崎美穂さんこんばんは。くまさん、みやきさんありがとう。そう、スイカバーとチョコミントで迷ってチョコミント買った。ゆいにはもう寝起きチャンネルで配信して、そうなん、やっぱみんな疲れ、お疲れですね。こんばんは。なんか逆に疲れたって感じ。アイスの
時期ですよ。そうですよ。え、ガリガリ君チョコミント食べた？美味しいよね。まあチョコミント大好きチャンネル。チョコミントです。え、スイカバーの元ね、あれ気になるけどさ、作るのがめんどくさくすぎて、ちょっとなんか余裕があるときじゃないとできない。今は余裕がないとき。やばい、もうやばい、もうなんかやばい、発作が止まらない。頑張ろう。ニキーヌさん、玉風さん、ありがとう。なんかやばいよね、今朝大追い詰められチャンネルって感じ。なんかツアーのやつと僕隊と歌唱力全部やばい、今やばすぎる。こんばんは、やっはーん。この3つ私を悩ませる、この3つって感じ。僕隊やばい、もう僕隊もやばい。酒井さん、ハートありがとう。今日からショールーム、そんなあれが始まったの。お疲れ様です。楽しみかな。わいわから1週間経った、やばいね。なんかもう時の流れがやばい。こんばんは、早すぎてついていけませんよ。ボイトレしてるの？してない。なんかボイトレ、なんか歌唱力の時期はボイトレしたい人はなんかそのしたいですかみたいに聞かれて、したいですって言ったらなんかできるみたいに聞いてたんだけど、なんかそんな聞かれないんですけど、どうしようみたいな。もう自己流説がちょっと非常に高くて、どうしようみたいな。もう無理ですよ。自分が選んだ曲のその歌ってみた動画みたいなのとかを聞いてる。白ボイさん、リンボさん、ありがとう。この夜は6周年の会いたかったのいちごの煽りでも、あ、やめてください、絶対聞かないでください。NG です。NG です。そう、今日も発作起きる。なんかもう発作が止まらないんですよ、私最近。こんばんは。サラマラン、あ、スラマンマランやん。サラマッパギーの夜バージョン。そうだよ、チェキ会もあって。やばい。なんか僕隊、やばい。僕隊のレッスン、まだ一回もしてない。やばい。大丈夫かな。ふぅ、ゆでたらさん、ありがとう。で、せや、何言ったの？秘密。なんて、七川さん、こちらありがとう。ホッサマグナやばいから、私がしょうもないことをたまに言うときに言うやつやん。やっほー、ほら、ありがとう。ひでたろうさん、ありがとう。アイス、はぁ、やばい。でもお肉焼いてご飯食べる決めてる。頑張ります。欲しないよな。カラオケ配信練習してもいいですよ。うん、ダメですよ。嫌です。僕対シンポジーでき、ちょっとなんか、ふう、ごめんごめん、電波がさ、ちょっと悪かった。首ちゃん。アラームにしないでください。こんばんこんばんは。僕対行くからよろしく。あ、来るの？出た瞬間に見つけてくれと確信してる。どんな服装で来るつもりなの？怖っ。21の僕隊の前に装着がある。チェキの服も届くかな。もうやばい。こんばんは。解散欲しいなるんや。いいや、お菓子やる予選で。予選はね、米を炊いたの。米はね、前炊いた時に冷凍チャンネルしてるという、あまりの天才っぷりって感じ。さすがに天才じゃない。お米を冷凍できる女ですから、やばいですよ私。こんばんは。髪の長さが絶妙。私今なんかちょっとね、な謎だよね。お疲れ様。僕対いけないけど爆レス、配信でってこと？課題が終わらないチャンネル。もうかわいそうチャンネル。それは私もよくね、提出物に追われてるチャンネルだからすごくわかるよ。今日特に可愛いよ、本当。これなんか寝起き疲れ顔女なんだけど大丈夫かな。前髪長いし、いや、そう、米を冷凍するっていう素晴らしき人間なので私は。肉と米、いやそれはそう。でもやっぱご飯は絶対にちゃんと食べた方がいい。こんばん。米の長さ、でもちょっと伸ばしてるんだよね今。仕事的でしょ。服届かなかったらもうレッスンになるので、チェッキは
肉体配信最善、配信最善、かわいいよ、ありがとう。あさんオマージュ、どういうこと、どういうこと、な、何が歌手力、なんかここなんかさ最近また顔こけてきた、やばい、なんかすぐさ顔こけるから本当にちゃんとしなきゃ。ゼータピさんありがとう。どんな北田さんもかわいいよ、ありがとう。優しい優しいね、みんなどうしたの。これありがとう、やっほー。もう気づいたら顔がこける人間だから、もうなんとかしなきゃ、これやばいから。普通 AKB の公演帰りに秋葉原の駅前の応援して近いのメンバーのそのグループの社長さんに遭遇。おお、え、じゃあ美穂さんに会ったってこと、今日いいな、うらやま人間。加入当初のいちごちゃんにはご飯食べなさいって言いたい、いいよ、そういうの。でも今の私にも言ってあげて。1日3食ちゃんと食べたことがないかも、入ってからってか元からだけど、レッスン着で撮っちゃうかもしれません。肉体配信見て、それは。こんばんは、見かけチャンネルだよ、再来。あ、違う、そんなやめてください、ハードルを上げるのは。エジリンさんハートありがとう。歌唱力にこれ出る、これで今日はナナさんの T シャツチャンネルでした。なんか踊っとると暑いからもう全然長袖、最近はフォトショットでレタッチしておきます。きっと可愛いよ、きっとね。 X でクレコと赤ってた、あ、そうなん、匂わせチャンネルだったってこと、なんだ、匂わせチャンネルだったの。でもそれでもいいな、そう、ご飯は食べるべき、そう、大事、ご飯は食べよう。こんばんは、今日はね、おにぎりとサラダチキン、おにぎり1個とサラダチキン食べた、それしか食べてない、だからお腹すくんだよ、本当に。意外にして梅食べた、梅干しじゃない、カリカリ梅と干し梅食べた。練習してみる、秘密、気まずティーなんてないですよ。生徒のティーとかあったらね、なんかあれだけど、今日はテロップなしチャンネル、もうちょっともうできないチャンネル、疲れて。よしこくんくんさん、アイスありがとう。怒られたの、死ぬ、怒られたんだ、小食チャンネル。でも今日はね、たくさんね、でもピースって感じ。今日は踊りました、踊った一日って感じ。やばいな、頑張ろう、今週やばいので頑張ります。いちごティー、そう、いちごティーありそうだよね、なんか調べたんよね、なんか調べ方が悪いんかな、なんか あるけどなんか微妙なやな。ビッグマック倍、あ、もうそれは最高、最高すぎる、幸せ。こんばんは、ビッグマックの倍になんかあのトマトをつけて食べるのが好きだった。来ます、え、今日もひなさんに会ったよ、最近もひなさんに会えてるのっていう件に関しては今日会ったけど、なんか特に話したわけではないけど、あっで、まあ、目はあったかなみたいな、まあ私と目あったよねみたいな。キマズ T デザインしてもいい、いいよ、外国のロックバンド T シャツ、え、かっこいいよね。でもなんかあのダンスの先生、このナナさんの T シャツ、ロックバンドみたいな T シャツかと思ってたらしい。トマトいいよね、うん、インドネシア、ヤッホー、愛情感じた？誰からの？まひなさんの？なんかまひなさんがの、うん？まひなさんが今日やっと曲があって、やってる曲があって、私それを見たかったんだけど、なんか、うん、ちゃんと全部曲とかでやってなかったか、楽しみになんか最善管理して待ってたのに、なんかちょっとしませんでした今日。アイスレモンさん、大地さんありがとう。悲しかった、でも本番で見れるかなって。え、見たよ、葵さん、なんか今日パパと電話したよ、そしたらパパは、あの、葵ちゃん選抜だなっつってめっちゃ喜んでた。あ、15分テロップ出た、四国の新曲小豆島に行こう。え、そわしも聞いたよ、小豆島、なんか結構パーティー系だった、びっくりした、なんかもっと穏やか系かと思った。リクワーク小さくなった、じゃあパパのために撮った、あ、そうなの、いっぱい食べてください。え、キルさんね、今日キルさんとも
っちゃ洗いましたよ。最善管理したけどやりませんでした。高松愛ちゃんさんありがとう。そう、梅のお菓子いっぱい食べてます。小豆島行ったことある。私もあるよ。あ、いちごがってことか。そう、パパがね喜んでた。高松愛ちゃんさんありがとう。キュルさん、キュルキュルさんね。あ、もうちょっと今日は短めということで、明日も、明日朝早いんですよ。私起きれますかね。やばいんですよ。明日起きれるように頑張ります。こんばんは、こんばんは。そうだし、もうね、あの、思い出してよかったの、ロキッチのとこ行ったことある。頑張って、頑張るよ。いちごちゃん、まひなちゃん、どういうことどういうこと。いや違うよ、私のパパの真似。私のパパがパパと電話したら、あおいちゃん選抜だな、嬉しいなみたいな感じだった。パパで僕の写真が送られてきたってお父さん、バンド撮りたい。どういうこと。あの曲コールを、なんかレモン側となんとかオリーブ側みたいな。明日やばい、頑張ろう明日。スタバのさ、なんか抹茶のやつも出てたよね。レッスン頑張る。 HKT さん見てよ、今来たところ、ガチの今来たところでしょ。モーニングコールいる。うん、大丈夫。誰かに残してもらいます。起きてなかった。月曜日お疲れ。そう、今日月曜日だったね。お疲れ、みんな。 AKB 新聞、うわー、私も買ってたわ。いっぱい家にあるよ。家というか実家。朝違反明日まで。そう、お話し会もよろしくお願いします。ちょっとこんなに頑張ってますなので、よろしくお願いします。そう、早起き頑張るチャンネル。ね、フラペチーノのやつね、愛さん推しだった。そう、さっきパパと電話したら喜んでた。選抜だなっつって。煉獄さん違います。白バイさん結婚して契約違反しません。じゃあ38分いや40 38分になったら読むね。愛媛から今日の朝帰ってき、あ、泊まった、宿泊税オッケー。ちょっと待って、ごめん、ちょっとヤクルト飲んでいい。急なヤクルトしん。ただいま、釣られる。鬼滅の刃1回しか、え、2回、おとなし1回とおとわり1回。パパに伝えといて、会いに行く。ほんとマイクさん結婚して契約違反はできません。車でサービスエリアで、あ、そういうこと、車で大変、体バキバキならん。チューチューさん結婚して契約違反はできません。ミシェルボーイさんレインボースターありがとう。これはバレた、おいお茶です。ラックマさん、ハートカッチさんありがとう。無事についてよかったです。死ぬ、あの、ここで会話しだしてておもろいからいいよ、そういうのいいと思う。タヤノジンさん、ラックマさんありがとう。ヤクルト1000を飲もうかなって思って、でヤクルト1000を飲み終わったら私は配信終わります。いただきます。おい、わ、ヤクルトの味がしますよ。じゃあかと思った、私大きさ的に。コスプレ祭りがあったの。文吾さん食べてありがとう。息飲んだ、いやまだある。今週末も車で会いに行くよ。あの、ドライバー系オタクってこと。息してないよ。睡眠の質が向上してしまう、嬉しい。それは私喉鳴らすの得意なんでね、だからちょっと任せて、みんな聞いてて。ストローで飲まれない、こんなちっちゃいのストローで飲まないから。うふん、あ、ちょっと失敗した。でもっともっといける。
目覚めが良くなるらしいよ。わかんない、気持ちの問題。ああ飲めた。クエン酸もねいいっていうね。いやー、ゼキンチャンネルですよ。いい梅さん、お客、うん、みんなとストレやろう。喉鳴らすの得意朝です、よろしくお願いしますって感じですね。ああ明日も朝が早いので終わろうかな。キレートレモンガブ飲み。もしキレートレモン酸っぱい、もう酸っぱいの苦手ないよね。頑張るけどそういう時は。はあ、ということで終わろうかな。高野さんありがとう。ランキング読むね。15位から読みます。15位がジュンさん、14位マクさん、13位豊中のヒロさん、12位ルースさん、11位秀太郎さん、10位イケピスさん、9位高松愛知園さん、8位ミキミキさん、7位ミシェルボーイさん、6位キヒラさん、5位リキーヌさん、4位クマさん、3位カイトさん、2位フクさん、1位ヨシコッコくんさん。ありがとうございました。ありがとうありがとう。え、AKB バス乗せてくれてたの見てよ。トシさん結婚して契約違反なのでできません。アグさんありがとう。ハート。ということでユーナの耳動かすぐらいシュール。うん、本当にもっと楽しい。ささんお疲れありがとう。今度から特技って聞かれたら喉鳴らすって言っときます。なんかキンさんありがとう。アクエリアスの炭酸ね気になってる。ということで北沢はお疲れチャンネルなのでまた明日、明日も頑張ります。明日早起き頑張りますので皆様も頑張って生きていきましょう。明日火曜日かな、頑張って生きていきましょう。ご飯食べます。おやすみみんな。またメールも送りますので。触覚で目が覚めたの。お疲れ、おやすみみんな。メロンパンさんまたありがとう。バイバイ。このバイバイめっちゃ V の発音。バイバイ、おやすみみんな。また明日バイバイ。今日メール送れんかった帰りに X でおやすみチャンネルしといたので見ていてください。あのなんか写真なんかもうどの写真送ったことがあってないのか分かんなくて、絶対使ったことあるよねって思いながら送りました。ごめんなさい、おやすみなさい。あ、お話し会のね申し込みが明日までなので、あのあれが、お話し会もお待ちしてます。バイバイみんな、おやすみ、おやすみ。みんなも頑張って生きていきましょう。私も頑張って生きていきますので。バイバイ、おやすみ。バイバイ、頑張ります。頑張ります。バイバイ。